お尻触っていきます。お尻っていうのはね、頭からこう神経が出てて、お尻の疲れを腰の疲れとか、背中の疲れとして頭が間違えてしまうことが多いんです、うん、でね、なのでね、しっかり緩めていきます。で、私がわざわざ説明するってことは、はい、痛いんですよ怖いで、ここが硬いと、この前の方が痛くなったりしやすいんです、はい、余計ね、痛いと思うから頑張ってくださいね、はい、整体三つ信です。今回ね、またね、お尻の方やっていってますが、この方もね、やはりね、まあ、前回から見られてると分かると思うんですけど、あまりね反応がない方なので、ちょっとね、私のこの喋りでね話していこうかなと思ってます。で、このお尻の部分っていうのはやはりね、皆さんね、椅子に座られて疲れが溜まりやすい部分、大臀筋、中臀筋、小臀筋、梨状筋という筋肉がたくさんある場所なんですが、ここの場所をしっかりと緩めてあげることによって、いつもね、座り仕事だったり立ち仕事、そういう方がね、やっぱりね、ここのね、お尻の骨のここの部分っていうのが一番硬くなるんですね。というのは、足の太ももの大腿骨っていう骨が、なんていうのかな、骨盤のところにくっついてきて、でそこの周りを動かす筋肉、大臀筋、中臀筋、梨状筋、まあ、お尻の筋肉ですよね。一番お尻の筋肉っていうのは、人間の体の中でもやっぱり大きい方の筋肉ですから、ここをねしっかり緩めてあげると、腰痛 にかなり効果的なんですね。特にね、夏場とか、足元が冷えやすい夏場で、なんで先生足元が冷えるんですかって言ったら、外は暑いからクーラーを入れているので、そのクーラーで足元が冷えてしまうことっていうのは結構ねあったりするんですね。なので、クーラーで部屋を進めながらも、足に膝掛けをかけてあげた方が良かったりとかするんですけれどもね、私は結構やってますけれども、足ってね、やっぱりね、結構冷えやすいんですよ。で、皆さん冬場でもよくある分かると思うんですけども、上着を着ますよね。でも北海道以外の方々はね、下にズボンを履こうなんて思わないですよね。だからね、結構ね、足元が冷えちゃうんです。東北とか本当に寒い地域の方は、外に出られる時ズボンをもう一枚履かれるでしょ。わかりますよね、うん、私もね、この前北陸に行った時に、上着を着てズボンを履くっていう姿を見てて、あ、なるほどな、こうやって温度の寒さを逃がしてるんだっていうのを勉強したんですけれども、やっぱりね、それぐらいね、しっかり徹底をしてあげないと、体の特に足元って冷えてしまうんですよね。で、今ね、押さえさせてもらっているところ、梨状筋ですよね。この梨状筋っていうのが、筋肉がね、横になっている場所なんですけども、これはね、またね、よくね、痛みが出やすい、でなかなか取れない腰痛の原因っていうのはね、こいつが原因だったりするんですよね。だからね、ここをしっかりと緩めていってあげてます。だから、まあ、この腰痛ねがあられる方で、腰痛でお悩みの方なんかがおられたら、このね、私の話を聞いて、しっかり足元を温めてあげること、まあ、半身浴とか、足だけでもいいのでヒーターをつけとくとかね、そういう風にしてあげると効果的だったりしますよ。私はね、昨年、2021年かなからパネルヒーターって言って、なんて言ったらいいな、立体に組み上げることができる、なんていうの、こたつみたいなやつ、移動式こたつみたいなのを買ったんですけれども、それがね、かなりいいんですよ。なので、お店とか家にもそうですし、あとお世話になってる人にね、1枚1個買ってね、あげちゃったよそれぐらいね、パネルヒーター気に入ってます。で、パネルヒーターね、ただね、安い中国製なんでね、1年使ったらボロボロになっちゃうのは、まあ、何点かな、まあ、今年の、ね、冬もね、また使えたら嬉しいななんて思いながら使っていこうかなと思ってますね。で、これ反対側の方もね、あんまり痛がってない方なので、うちのね、当店のお店って実は、なんていうのかな、痛がる人と我慢をし続けちゃう人っていう、この2つのタイプに分かれるんですね。で、叫び続ける人はね、この動画で見てても楽しいんですけれども、そうじゃない方々ってね、ものすごく必死に耐えちゃうんですよ。で、耐えるから、抑えてるのを見ててもあまりね、面白くないみたいな感じなので、私のこの話で、させてもらってるんですけどね。で、これね、やっぱりね、今右のお尻を押さえてるんですけども、ここの押さえ方がね、今こうやってグッと押さえてるのがね、やっぱり痛いんですよね。
で今の今のモンゼス生態 MAX2 に変わったんですけども、 MAX2 になるとね、この梨状筋とか大臀筋のお尻が筋肉めちゃくちゃ緩みます。ただね、最近慣れてきた、常連さんたちは、MAX2 で慣れてるからさらに疲れを溜め込んでからうちのお店に来るので、またやっぱり梨状筋が痛いっていう、なんだこの不可学的な、なんか 逆説的なことはみたいな感じになってきてるんですけど、まあまあまあそれはね、まあ仕方がないかななんて思って、まあ皆さんね追い込んでくるんですよ。とりあえず体の疲れをどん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 溜めてくる。だからまあね、うちの店なくならないなと思うんですけれども、最近のみんな硬すぎるよ。なんで毎週やってんのにそんなに疲れが溜めれるのとかいう方もたくさんおられるんですけどね。あ、ちなみにうちの店ね、一番ね長く手短に来られる方って1週間に1回なんですね。一番ね過去でね、あ、先生過去に一番、詰めて来られた人ってどれぐらいですかって言われたらね、うん、実はね週3日、週3回来られてる人もいた。そんな人いたんですか。うん、昔はねそういう人たちが支えていた、くれていたんですよ、うちの店はね。週3日やってましたからね。お店に来てる方でも週あと2回やられてた方もいたな。うん、だからね、毎日のようにもうお話しして、お話メインですよね。そんな感じでね、まあ、体も方も硬いんですけれども、話を聞いてほしいからマッサージをしてほしいみたいな方も実際いたりするんですよね。でね、モンゼス生態ね、これ痛いからっつってね、皆さん見てるかもしれないですけれども、私意外とね人生相談なんかもできちゃったりする派なんですよね。だからね、そういう風な感じで、おっともう今日はこれぐらいにしようかな、まあ話もできたりするぐらいね、幅が広かったりします。まあ今度からね、またこの腰の、ね、辺はねまたね変えていこうと思ってますので、ではまだ腰の辺、あ、まあでもいいや、このまま作っちゃえ、腰をやっていく辺ですよね。まあ腰ね、やっぱりね横からね押さえていこうと思うとね、このね形のここの場所っていうのはね一番凝ったりするんですよね。ここってね、今も説明してるんですけど、腰の骨がね、筋肉が つながってきて、ここは痛いですよ、だからここしっかりやっていきますね、私が説明したってことは痛いですよみたいな感じになってるんですね。さあこれはどうだ、あ、痛がってますね、あ、じゃあこれはちょっとまたの違う動画にしましょう。以上、モンゼス生態三つ信でした。こんなもんでいいかな。このね続きね、またねちょっとね、もうちょっと30秒ぐらい続けてみて、まあ次回のね動画もこの辺からね途中で始めてみようかななんて思ったりとかしますからね。あ、ちょっと痛がってますね、あ、これは音声入れた方が楽しいかもしれませんね。あ、じゃあまあそんな感じでこれね8分まで喋っていこうかと思ってます。だからね、これでねやってね、やっぱりあそこのこの部分をしっかりやってあげるっていうのがやっぱり効果的ですから、とりあえずね、まあ腰は疲れが溜まるよってことですよね。後ろポケットに何も入れないようにしてみたりとかね、ちょっとしてみたりとかしてもらうとよかったりします。まあ途中になりますけど、またね8分過ぎたからまた動画撮ります。はい、またねー。